それでは早速聖書を開きいたしましょう。今朝はマタイによる福音書6章の19節から22節です。マタイによる福音書6章19節から24節をお読みいたしましょう。新約聖書の10ページになります。三条の水訓の続きがありますが、19節からお読みいたします。あなた方は地上に富を積んではならない。そこでは虫が食ったり錆びついたりするし、また盗人が忍び込んで盗み出したりする。富は天に積みなさい。そこでは虫が食うことも錆びつくこともなく、また盗人が忍び込むことも盗み出すこともない。あなたの富のあるところにあなたの心もあるのだ。体の灯火は目である。目が澄んでいればあなたの全身が明るいが、濁っていれば全身が暗い。だからあなたの中にある光が消えれば、その暗さはどれほどであろう。誰も二人の主人に仕えることはできない。一方を憎んで他方を愛するか、一方に親しんで他方を軽んじるか、どちらかである。あなた方は神と富とに仕えることはできない。今日はここからライフアイという題でお話をしたいと思いますが、ライフアイという言葉は皆さんご存知でしょうか。多分ご存知ないと思います。私が考えた言葉ですから、もし人が使っていれば問題になりますけれども、人間は視覚によってこのものを認識します。見るわけですけれども、ただこう見えている目に入ってくるというだけではなくて、それを見たものをですね、脳が判断するわけですね。最初に判断するのはそれが危険であるかどうかということを判断する。そしてまたそれが触れても良いのかどうか、あるいは食べられるのかそうではないか、価値があるのかそうではないかというふうにですね、この見えたものを我々は判断をするわけであります。英語でこの見るという単語は随分あるんですけど、種類がいろいろありますけれども、見えているというのはルックというですね、見えている、この目を開ければ見えてますね。でも見えているだけではなくて、それが何であるか、それがどういうものであるかということを判断するのはこの see という動詞になるんじゃないかと思います。 see という動詞は見るというだけじゃなくて分かるという意味も持っていますね。ですから分かるというのは I see と言いますけれども、それは私は見ているという意味ではなくて分かったという意味で使うわけですが、人間はこのものを見てですね、それが何であるか、どういうものであるか、自分はどうすればいいのかということを瞬時に判断しておりますけれども、それはそれぞれが経験によってその判断の基準を培ってきたものであります。赤ちゃんはその判断する材料を持っておりませんので、何でも口に持ってきますね。そんなものを口に入れちゃ困るというものは必ず持ってきます。なぜ赤ちゃんは口に持っていくかというと、赤ちゃんの器官の中で自分の意思が一番伝わるのは口だからだそうですね。この神様は人間の赤ちゃんが生まれて、死なないためにお母さんのおっぱいを吸う方法だけはちゃんと教えておられます。親が教えなくてもちゃんと吸うんですけれども、口の器官というのはそういうもう生まれた時からある程度のこう能力を持っている。だから何でもかんでも赤ちゃんは口に運んで、でこれは、食べられるかそうではないか、一番基本的なところですけどね、それを判断するわけですね。
ですから、その、今度は、口が、手が自由になってくると、今度はいろんなものをこう、触れてですね、触って、特に親が触ってほしくないものに触りますね。でも、それを触ることによって、それを触っていいのか触って良くないのかということを、少しずつ情報として蓄積していくわけです。まあ、大人になれば、そういうものがもう情報として蓄積されているので、熱い夜間を手で触ろうとはしないしですね、電気のコードに指を突っ込もうとしないわけですね。でも、子供はそれは分からないですから、そういうことをするわけですけれども、この、例えばこう一枚の絵を見ても、人間は、その絵が、綺麗だなと思う人もいれば、あるいは高そうだなと思う人もいれば、下手だなと思う人もいれば、うまいなと思う人もいてですね、まあ、いろんな判断をするんですね。で、人間は生きていく上で、その、あらゆるその出来事や事柄において、同じように判断をしながら生きております。それを自分がどうするべきか、あるいはどのように関わっていくべきか、あるいは避けるべきか、そういうようなことを判断していくわけですけれども、その判断していく目というものを私はライフアイと、人生の目ですね、というふうに名付けたいと思ったんです。なぜそういうことを思ったかというと、今日の御言葉であるマタイの6章の22節と23節、体の灯火は目であるが、あるというこの言葉ですね。目が澄んでいればあなたの全身が明るいが、濁っていれば全身が暗いという、これはもう私は個人的に昔からとても好きな言葉で、しかし、これはどういうことを意味しているのかということが、なかなかはっきりわからない言葉の一つでもありました。まあ、皆さんも初めてこの言葉を読まれたらですね、これってどういう意味なのかなということを、多分、すぐには理解しづらいんじゃないかと思いますし、また何度も読んでおられた方の中にも、この言葉の意味がわかりにくいという方もおられるのではないでしょうか。で、マタイはこの言葉を、天に富を積むという言葉と二人の主人には仕えることができないというお話の間に挟んで使っておりますが、ルカは全くこれは違う文脈の中で使っております。ですから、イエス様はこの言葉を時々用いられたでしょうけれども、それはどういう状況の中で用いられたかということは正確にはわからないわけです。この体の灯火は目であるというこの意味は、おそらく人間にとって物事を判断するということが、何よりもまず大切であるということを言っておられるのではないかと私は考えました。行動をするあるいはその事柄に関わるということの前にですね、まず見てどうすべきかということを判断しなければならない。その判断するということが、もしきちっとできなければ、それはあとどんなに一生懸命やっても、あるいはどんなふうに関わったとしても、その結果は良くない。しかし、その判断が正しければ、この目が澄んでいればという表現はですね、はっきりものが見えていれば、また正しい判断ができればという意味ではないかと思うんですね。で、価値観という言葉があります。おそらくこの価値観という言葉もこのライフアイの一部だと思います。とても大切なことだと思いますけれども、しかしそれは全てではありません。ことの善悪であるとか、あるいは優先順位であるとか、あるいはそれは自分にとって得であるか損であるかとか、あるいは生きがいとなるのかそうであるのかとか、満足を与えてくれるのかそうであるのかないのかとか、そういうことも全て含んでライフアイが判断しているんですね。で、ライフアイは人によってみんな違うはずです。当然ですけど、例えば皆さんは私の方今見ておられますけれども、
二人として私のことを、同じ私の姿を見てる人はいないですね、ここには。みんな違う。視線が少しずつずれてますから。この当たり前ですけどね。誰かと同じ視線になることは絶対できないです。やってみてください。その人の頭の後ろに回ってみたらですね、その人の頭しか見えませんから。必ず、その、人それぞれ違う視線があるんですね。それと同じように、こう物の見方っていうのは、人によって全員、少しずつであっても違うはずなんです。ところが、私たちは、その、自分と、まあ、誰か他の人が、同じものの見方をしているんじゃないかという、ミスをしばしば犯してしまうんですね。自分と同じ判断をして、この人は自分と同じ判断をして、自分と同じ、ようなものの見方をしているんじゃないかというふうに、思いやすいものであったり、あるいはまた、自分のものの見方を押し付けようとしたりしますけれども、しかしそれは決して人と自分は違うということは自明のことであります。で、イエスは私たちがこの明るい目を持つ、人生に対してはっきりと見える目を持つということをここで進めておられます。で、人生の目ということ、このライフアイということなんですが、まあ、普通に今我々が物を見る場合でもですね、もちろん物事を判断する、物を判断する前にはっきり見えているかどうかということはとても大切なことですね。まずはっきり見えているか。はっきり見えた上で、それが何かということを判断する判断力が必要なんですけれども、私は小学校6年生の時に、小学校1年生の時にですね、今でもよく覚えてるんですが、目の検査を初めて、しまして、両目が 0.6 だと言われました。 0.6 というと目は悪いですよね。でも小学校1年生ですから 0.6 がいいのか悪いのか分かりません、なんか喜んだんです。私は 0.6 だって言われて、でどっかでもう一回検査しなさいって、保健室に行きなさいって言われたのかな。だからもうなんか特別扱いされたような気がして、なんか嬉しかったような気がするんですね。で、その後、また眼科に行きなさいと言われました。で、眼科に行って、見てもらったときにですね、今でもよく覚えてるんですけども、今あるかどうかわからないんですが、なんかこう、黒い線がね、こう放射状になってる絵が、こう壁に貼ってあったんですね。で、これ、はっきり見える、どう見えるかって、はっきり見えるかって言われたのかな。で、私ははっきり見えるって言ったんです。なぜだかわかります？自分の目がはっきり見えてることが、見えてないことがわからないんですよ。だから、ぼやけて見えるのが、はっきり見えてると思うわけですね。それは、大きくなって、中学生ぐらいになって、名医者さんに行って、君は乱視だって言われて。で、こういうやつじゃなかったと思いますけど、これ近くで見たら、ちゃんとこう、きちっと、等間隔に並んでるんですけど、離れて見ると、乱視の人が見るとですね、この一部分は黒くて一部分は薄いんですよ。そうなんです。乱視じゃない方は分からないと思いますけどね。私は夜空を見ると花火大会に見えるんです。乱視です。たくさんに見えますから。でも小学校1年生は、それが、そういうものだと思うから、近くで一回確認して、こういう形ですよっていうのを確認して離れてみれば、見え方がおかしいって言うんだけど、それ確認してないですからね。自分がはっきり見えてないことすらわからないですね。で、実はそれと同じことがライフアイにもあるんじゃないかと思います。で、自分ははっきり物事が見えているようだけれども、実ははっきり見えているということがどういうことなのかが分かっていないだけで、ちゃんと見えていないということが大いにあるんじゃないかなと思いますね。で、イエスはこのマタイはですね、体の灯火は目であるという話をする前に、天に富を積みなさいという話をここに入れております。これも大変有名なお話なんですけれども、地上に富を積んではならない。そこでは虫が食ったり錆びついたりするし、また盗人が忍び込んで、盗み出したりする。富は天に積みなさい。その通りですよ。富は天に積みなさい。でもこれはもちろん地上に蓄えをする地上で
貯金をたくさんしたり財宝を蓄えたりするということを戒めているという、それだけではないんですね。この天とか地とかイエスが言っているときには、これはなんか我々はこのビジュアル的にというか、この視覚的に地上のことと遥か彼方のその天国のことと思いますが、実はそうではなくて、イエスが地って言った場合には、それは実は自己という意味なんですね。自分自身なんです。自我と言ってもいいです。イエスは地と天という比較をします。例えば主の祈りにおいても、御心がなされるように天においても地においても、御国が来ますように天においても地においてもという表現をするんですけれども、これはその遥か彼方の神様のおられる白い雲に囲まれた天国とこの地球の上という意味ではなくて、私の心の中とそうでない部分という、そういう意味だと思っていただいて結構です。だから心、富を地上に積むなというのは、自分の心の中に富を積むなという意味もあるんです。あるいは自分のために富を積むなと言ってもいいでしょうかね。だからもちろん物質的なものは当然のことですね。自分のために、お金を蓄えるとか財宝を集めるとかっていうことは、それは愚かなことだと。虫が食ったり、錆びついたり、取ったり取られたりすると。当然のことですね。しかし、単にその物質的なことだけではなくて、自分自身の名誉であるとか、あるいは満足であるとか、そういう自分に向かうその富、自分に向かう宝、自分を満足させるだけのための宝であるならば、それは、地上に富を積むということになるわけです。で、富は天に積みなさい。天に積むというのは、つまり自分以外の人のために積み上げなさい。あるいは神のために積み上げなさい。自分に向かうのではなくて、自分から出ていく富を積み上げなさいということを言っておられるわけであります。まさしくこの判断こそがですね、ライフアイの一つの基準になるんですね。つまり物事を見るときに、それを自分に向かう自分の満足や自分の利益のためにと考えるんではなくて、それをどうやったら、それがどうすれば他の人の利益になるのか、あるいは神の利益になるか、つまり自分以外の宝にすることができるのかということを正しく判断する、その目がいるんだというふうに解釈することができます。もちろんそれが全てではありませんけれども、そういうものの考え方ができると思います。正しいライフワイを持っている人は、まあ、別の言い方をすれば、正しいライフワイを持っているとすれば、持っている人は富を自分自身の中に蓄えない。その人の中に富は蓄積されていかないんです。それは当然自分のために金銭を貯めないということでもあるし、自分の成功であるとか名誉であるとか満足であるとか、そういうもののために人生を設計していない、それが正しいライフワイなんです。日本人はそういうこの物事を判断する目を持つということをあまり意識していないんじゃないかと思うんですね。まあ、これはまた最後の方でお話しますけれども、このそれをどう判断するか、判断しないでとにかく行動すると、判断しないでやって一生懸命やっているというようなことが多いように思います。じゃあ自分はその正しいライフワイを持っているのかということはとても重要なことなんですけれども、例えばその自分自身に富を蓄えようとしていない、あるいは自分以外の人に、すなわち自分以外のところに富を蓄えようとしている人のところには、人が集まってくる。当然その人のところに行けば何かを与えられるわけですから、人々がその人のところに集まってくる。自分のところに人集まってこないなと思ったら、それは正しいライフワイで暮らしてないんですね。その人のところに行っても何ももらえないし、逆に吸い取られてしまうから、人はあんまり近寄っていかない、ね、
だから無意識のうちにこう何かを得よう、獲得しよう、これも私時々話しますけれども、特にあのこれ日本だけじゃないですよ、この近代文明はそういうこう自分に何を得られるかということをパラダイムの基本にしているんですよね。何かの本にこう自己実現と自我実現という話が出てました。なんかどんどんちょっと話がずれてますけれども、あの自己実現と自我実現の違いって皆さん分かります？自己実現と自我実現、自己実現ということをよく使いますよね。自己実現ということをよく使いますね。しかしその自己実現ということは本来ですね、その自分自身が何かを成し遂げることによって最終的にはその自分以外の人たちにその利益が還元されていくのが本来の自己実現である。でも自我実現というのは自分自身の満足のためにやっているのが自我実現なんですね。ここは違うと。自己実現というのはやっぱりもちろん自分が一生懸命何かに向かってやるんですけども、その向こうには必ずその獲得したものが人々に分かち与えられていくということが、そういう方向性がなければならない。もしかするとその自己実現と自我実現というのもこの地上に富を積むか天上に積むかということにも関係があるようにあるのかもしれません。すなわち、自分という地上を目指して富を蓄えていく、人生を組み立てていく、努力をしていく、そしてその結果私はこんなにできたんだ、私はこれだけ作ったんだ、私はこれだけやったんだ、そういう判断をいつも無意識のうちにしているということが我々には往々にしてあるように思います。でもしイエスはですね、こう言いました。言いました。目が澄んでいればあなたの全身が明るいが、濁っていれば全身が暗い。濁っていればというのはつまり、よく見えていなければということですよね。よく見えていなければ。濁るという言葉は、意味を訳している言葉ですけど、本来はそういう意味ではないんですけれども、上手に訳だとは思いますが、はっきり見えていなければ、でも全身が暗いというのはちょっと分かりづらいですよね。でも物がよく見えていなければその全身がいくらもやったとしてもそのやっていることに意味がない。だからよく相手を見ないで、パウロはね、よく相手を見ないで検討しているなんてことを言いましたけどね。物をよく見ないで絵を描いているなんて、そういうことを言っているわけですね。そしてあなたの中に光が消えればその暗さはどれほどであろう。正しいライフワイを持っていないと、そこでどんなに我々が人生をかけて一生懸命やったとしても、それは単なる徒労に終わってしまうということを言っておられる。24節にもう一つ、これも大変有名な言葉ですけれども、誰も二人の主人に仕えることはできない。一方を憎んで他方を愛するか、一方に親しんで他方を軽んじるか、どちらかである。あなた方は神と富とに仕えることはできない。ここで富と訳されている言葉は、言語ではマモナ、マモンですね、魔物みたいな言葉ですけれども、これは金の神様の名前なんです。金の神様の、名前というか象徴みたいなんですけれども、これ19節20節で使われている富という言葉と違う言葉なんですね。だからちょっとこれはイエスがその神様と金の神様を並べておいてですね、でそのどちらかに、両方に使えることはできない。で我々はその両方に使えようとするんですね。金も欲しいし神も無視しないと。日本人らしいでしょ。神様も時々は相手にするけれども、やっぱり金も大切だ。でもイエスはそれに対してノーと言っている。それはできない。そういうライフは間違ってる。金に使えたらもうそれはもう金の奴隷なんだ。実は金も、金を利用しているように思うけれども、実はそうじゃない。金に利用されている。
金を支配しているように思うけれども、実はそうじゃない。金に支配されている。これはもうどっちかしかないんだ。だこれもこうライフアイの一つの基準なんです。イエスはやはりこのライフアイの達人だなと思います。彼はそのどんなことにも、本当に澄んだ目を持って答えを出されましたね。で、私たちは正しいライフワイを持っているのか。目であればね、こんな輪っかを最近は上だとか下だとか、文字が見えてるかってことははっきり分かりますけども、人生を見る目がね、はっきり見えているかどうかっていうのはこれどうでしょうね、皆さんね。考えたことありますか？私の人生の目ははっきり見えているだろうか。ちょっと怖いですね。あまり見えてないなんて結果が出たら、怖いですけれども、まあ、例えば、私もその、じゃあ皆さんのライフワイの検査をしましょうと言って検査票を持ってくることはできないんですけれども、例えばですね、何かに束縛されていないかどうか。何かに束縛される、それは考え方であったり、あるいは物であったり、人であったり、何かに束縛されている。それはこのライフアイを多分歪めていると思うんですね。あるいはこれがなければ困るという、それも多分ライフアイを濁らせている。あるいは何か私を安心させるものがある、これがあれば安心するというものがある。これもあんまり正しくない。つまりなければ困るわけですから、これさえあれば安心と、ちっちゃい子がボロボロの毛布を持っているようなもんですけれども、これさえあれば安心と。逆にもちろんこれがなければ困る、あるいは何かが不安である、このことがいつも私を不安にさせるという、そういうものがあったとするならば、多分我々のライフアイははっきり見えていない。でも先ほどの言葉ですけれども、目が澄んでいなければ全身は暗くなってしまうんですね。で、日本人はさっきちょっと言いましたけれども、一生懸命信仰というのがあると言われています。一生懸命信仰って聞いたことあります？これは私が作ったんじゃないですよ。ちゃんと本に書いてあるんです。一生懸命信仰というのは、一生懸命やってれば正しいんだという信仰ですね。皆さんもそんなこと言いませんか？ね、とにかく一生懸命やってるのがいいんじゃないか、判断するのは偉い人が判断するんだ。下々の者は一生懸命やってるのは会社でよく言われそうですね。いいんだお前いろいろ考えなくて一生懸命仕事しろとかって言うね。一生懸命やってる、でも一生懸命やってればいいんだっていうか、一生懸命やってることが正しいんだというふうに思ってしまいますけれども、これはイエスの教えには真っ向から反対している考え方ですね。イエスはまず目が大切だって言われたんですよ。判断することが大切って、正しく判断しなかったらいくら頑張って一生懸命やったとしてもそれは全身が暗いんだ、お先真っ暗だ、とろうに割るんだ。まず正しい判断をしなきゃいけない。それはその基準として、例えば金に使えていないかということであったり、あるいは自分自身に富を蓄えようとしていないかどうかということであったりですね。もちろん他にもいろいろなところでイエスは、また来週この続きをお話しますけれども、このところでもお話ししておられますけれども、とにかくそういうふうなその一生懸命信仰、何でも やってればいいと、見ようとしないで頑張ってればいいというような、そういう、まあ、信仰というかね、考え方ありますけれども、それは間違っているし、今までそうだったんですね。今まで日本の国はそうだった。とにかく一生懸命やってればどんどん国がこう栄えていって、お金が儲かってみんなが幸せになるだっていうふうに思ってましたけれども、そうではない時代が来ようとしております。かつては、お金が中心で、お金があればそれで、
幸せだったのに、マモン信仰ですよね。マモン信仰であり、一生懸命信仰だった。でも、もうそれが、壊れようとしているし、もう実際壊れかけている。でお金に、マモンに頼って、マモンに信仰して、もし人生の幸せを得ようとしているならば、それは本当に、残念なことで。これからは、まずマモンから解放された、生活をしなければならない。まずその愛を持ってですね、そのライフ愛を持って判断していかなければならない。事実は、彼自身もちろん何も所有しなかったし、また彼自身に向かって何かを獲得しようとはされませんでした。名声を得ようとされなかったし、また彼自身が思われなかった。結局最後は捨てられて十字架につけられて殺されてしまう。でも彼のライフ愛は一点の曇りもなかった。いつも気にしておりました。先ほどそのライフ愛のチェックということをちょっと言いましたけれども、例えばその自分の判断に自信がない、本当にそれでいいんだろうかというふうにその迷ったりしてしまうというのは、もしかするとその人間の目がですね、この金眼なのと同じように我々のライフ愛が金眼なのかもしれない。物事ははっきり見えていない。だから、例えば目の検査で、この斜めだけどこう大きいとかよく見えるんですよ。だんだんこう見えなくなってきますよね。下の方になると。そうすると上とか下とか。この間免許の更新に来ましたらですね、すごい面白い光景に、出くわしました。私の前に、多分70歳ぐらいの男性の方がね、更新に来られたんですよ。でその方、まあ、私すぐ後ろで見てたんですけども、こうカチャカチャこう出ますよね。そうすると「いい?」とかって言うんですよ。わあのねあのだごまかしてるんです、ね、あの「いい?」とか何か「いい?」とかって言うんですよ。で、あ、これはきっとお友達から何か入れ知恵されて、見えなかったらなんか適当に言っとけば向こう忙しいから入ってを反抗してくれると多分言われてきたんじゃないかなと思うんですけど、私吹き出しそうになりました後ろでね。でその時の警察官は警察官というその警察の方ですよ、やってる方ね、いやすみません、もう一度おっしゃってください、丁寧に、言われましてね。でその方はさすがにその時には分かりませんと言われまして、メガネが必要ですから、まあ、とりあえずね、こう反抗してきますけど必ずメガネ作ってくださいって、すごい柔らかい対応でね、それも感心しましたけど、私だったらねダメですと、言いそうなところですけど、非常に柔らかい対応されて、その方もなんか恐縮してと、すいませんなんて言われましたけども、目がはっきり見えてないとこういい加減なんですよね。当たり前のことですけど、もう私人生はの目はね、はっきり見えてるだろうか、物事が。このぼやけて。なんとなく見えてるだけで、本当にそれが何であるかっていうことを、まあ、判断する力を持ってるだろうか。ということを、まあなんか今日はすごい漠然とした話ですけども、問われていると思うんですね。イエスは、確かにはっきりと判断された。良いことは良い、悪いことは悪い。自分のためになることはなる、ならないことはならない。あなたのためになることはなる、ならないことはならない。するべきことはしなさい。しなくてはすることはするな。はいははい。いいえと、いいえと。その辺のこう判断がすごくさっぱりと、あっさり、また、きりしておられた。私自身の中にも、そういう、その、イエスのような、ライフ愛が与えられればなと、本当につくづく心から願っております。そしてもし自分の目が曇っているとするならば、それはここでもう一度やはり神様に点検していただいて、果たして自分が今人生の1ページを1枚ずつめくっていく中で正しく物事を見ているか、正しく判断しているか、それは自分の富を、自分の値札をつけているのか、
いや神様の値札をつけているのか。人間はこう浅ましくなるとね、何でも値段で判断しますね。これがいくらかということで、価値が決まってしまう。階段に、教会の階段にあるリトグラフですけど、シャガールという人のリトグラフでね、前にも話しましたが、あれ20万円ぐらいする人、見る人は 見ないとわからないですよ、なんであんなのがと思うんですけど、価値があるそうですね。でも20万円って言うとみんなあそこ通るときに多分つくづく見ますね。あ、そうか、これは20万円か、ね、物事お金で判断するようになったら終わりですよ、本当ね。いいって言ってるんです、悪いって言ってるんですよね。こう物事を判断していく、その判断の基準はいくらするかじゃないんですね。また自分にとっていくら得であるかということじゃないんです。それは神様の目にいくらの札がつくかということでなければならない。天国の値札がついているかどうかです。そこで私たちが判断していく、その目が与えられていなければならない。ああ、これは神様の目には尊いことだな。これは神様の目には価値のあることなんだな。人間の目には、例えば、お金がなくなっちゃった。人間の目には非常に悲しいこと、私たちのライフワイは、ああこれは大変なことに損した、これからどうしていこうか。でも神様の目にはそれは大いに高価なことである、神に信じ神に委ねていく人生が与えられた幸せなことである。値札がつくわけです。この判断が私たちの目で澄んだ目が与えられたいと思います。お願いいたしましょう。天のお父様。